ジェルブルー。どうも、阿坊です。お願いします。今回ですね、ちょっと生放送終わりになんかもう一本撮りましょうということで、放送終わりはね、ガチャ引きたいからあんま声かけないでいただきたいっていうのがねちょっとあるんですけども、まあこれはね、皆様からちょっとリクエストがあったんですよ。のぼうのプレイ動画を見てみたいということで、プレイ動画を見せたいと思います。どうしますかね。やっぱ高難易度ですか。去年できた高難易度コンテンツ、追憶の幻冬城、斧、九人士とかですかね。これ僕、去年実装されて、去年のうちにクリアしたんですけど、めちゃくちゃきつくて、もうほんとお祈りなんですよ。お祈りゲーだったんですよ。もう九人士レベル20のページはもうトラウマで開いてないんで、しばらく今日久々に開きました、このページ。でこれ同じ武器種でキャラクターを固めてクリアしなきゃいけないと。で斧キャラってもともと回復役が一人もいなかったんで、それできつかったんですよ。オグニャーが実装されたことによって、回復技を1個持ってるので、これでかなり九人士レベル20の難易度は下がったんじゃないかとは言われてるんですけど、僕はもうトラウマになってたんでこのページ来てないんで分かんないんで、オグニアラを使ったらクリアできるのかどうかちょっとプレイしてみたいと思います。じゃあちょっと編成を紹介します。シフ・エレン、ストルム・イクネン、オグニアラ、プルミエルということで、このシフ、このシフっていうのが攻撃が命中した時に自分の HP を確率中で回復してくれると。だからこれ頼みだったんですよ。ただここにオグニアナが入りまして、この祝杯が HP 回復してくれるので、これでかなりパーティー全体の耐久度を上げることができる。プラスこのプルミエール、この子は確率で攻撃を受けた時に非ダメージを 100% カット確率中でしてくれるんですよ。ダメージをゼロに確率してくれる。でオグニアナも非ダメージ確率中でカットついてるので、耐久度を上げるという面で、この2人入れてます。でエレンとストロムイクネンは、火力枠ですかね。もうひたすら火力出して削ってってくれるようにということで組んでます。で防具は九人士の攻撃が、ダ・レ・イン、この辺りの攻撃がすごい痛いんですよ。なので一応全キャラこのダ・レ・インが、プラスになるように一応装備は組ましてもらってます。一応状態異常もねいかついんですよ。九人士は毒かけてきたりとかスタンもあったかな。でもやっぱ混乱になっちゃうともう死ぬまで解けないので、なのでちょっと混乱体制を全員につけてます。それでもなっちゃう時はなっちゃうんですけどね。でデザートランスという一応シフに攻撃が一番集まるようにして、シフの自己回復を祈りながら、オグニアーナ、プルミエールのダメージカットゼロを祈りながら、結局祈るんですけど、やってみたいと思います。3ターンに1回かな、カウントが出るんですけど、それがゼロになった時に強烈な攻撃してくるんですよ。もう即死みたいな。それの時にスタンが入るようになってるので、スタン耐性が一気に下がるんですよ、そのターンだけ。なのでスタン技を必ず積んでおくこと。で一応プルミエールに草伏せのスタン技を積んでます。カウントがゼロになったらスタン技、あとはひたすら削っていく。じゃあいきます。まずはまだ普通に削っていく。カブト割り、これね、体力低下、防御力下げるんで。エレンはクイックスピンを最初に打って腕力を上昇させていきます。クリアはどうしようかな。
BT をね、ランダムで回復してくれると、この連携がちょっとダメージ上がりますからね。はい、これが痛い。これはそう、でもシフに飛んでくる分にはまだいいです。あ、もうこんなだもん。一撃なんだもん。ちょっと待って、これでも、まあ、まだオグニアナがいるんで、あの回復して起こせますけど、これだから当時これでもうリセットですよ。もう右上押して、はい、はい、じゃあリタイア、もう一回やりますだったんですけど、ちょっとこれ粘ってみましょうか。じゃあで、ちょっともう一回クリックスピードで祝杯で起こします。で、はい、すごいね、不思議だから。いいよ、連携出てるのはめちゃくちゃいいですけどね。はい、じわじわと。いや、そっちじゃない、危ない、そっちじゃない、そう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 、それないですよ。だ、今のもプルミエールに飛びましたけど、確率でゼロが出てくれたりとかってもあるんで、遠いのに、ここで今ゼロです。ゼロになってるので、カウントは絶対に草伏せです。ここでスタンは絶対かけます。これでスタン回転下がってるので、押しながら、はい、スタン、これでもうこのターンは大丈夫です。はい、また次から耐える勝負ですね。これね、なんかシフに回復したいとこなんですけど、もうやっぱ祝杯はもうあと3回しか使えないんで、 LB1 使っちゃうんで、だからここはシフの攻撃が当たった時にシフの確率回復が来てくれることを祈る。さあ、どうだ、回復しろ、しない、しない、ってことは危ない、シフに飛んだら危ない、危ない、耐えろ、よし、耐えた、耐えてます、耐えてます、耐えろ、耐え、危ない、耐えろ、耐えた、耐えた、耐えた、いや、毒で死んだ、毒で、おい、毒、今毒かかってなければ生きてたんですからね。くー、まあまあ、でも耐えてくれたんで、まだ起こせますから、しようかな、もうちょいオーバードライブで一気にダメージを削りたいので、祝杯で起こす、これまだターン大丈夫ですんで、いいよ、連携めっちゃ決まってるのいいっすね。いいですいいですね、オーバードライブ溜まってますよ。これ耐えろ耐えろ、よし、耐えた。なんでそこ連続でいくかね、もうなんで。でこれでもこのターンはもうあのスタンかけちゃえば大丈夫なんで、起こしながら、はい、このターンは大丈夫なはず、起こして、いい、やっぱこの回復でかいな、やっぱ、あれ遅い遅い、プルミエール遅いよ、危なっ、危ねえ、ちょっとこれはプルミエールの足が素早さが低かったせいで先に動かれちゃったっていうね、危なかった今。でもここでもうオーバードライブフッパでいきます。どうしようかな、いや悩むな、スカイドライブに行こう、行きます、オーバードライブと、こうやって一気に削ってくれれば、さあ来い、よし、ドアリー入った、これでかい、ヘッドリスクいいよ、よし、かなり削って、でもこっから、でもこっから、危ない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 、よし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 、今ね、オグニアナのね、ゼロも出てましたし、いいですよ、怖いな、でもこっから
もうでもいつやられてもおかしくないんで、もうとりあえず火力出してみます。でこれ誰を回復させるかですけど、これはやっぱスタン技持ってるプルミエですね。ここに死なれたら、このターンで倒れてたらもう多分次で全滅になっちゃうんで、いいよ。はい、さあこれ誰に飛ぶ。よし、シフト耐えろ。よし、耐えた。いいよ。いや大丈夫。そう、これラッキー攻撃なんですよ。 LP だけを吸い取ってくれるっていう攻撃なんで、私たち今オグニアナにやられてたらもう倒れてますよね。ここだからこのターンは、スタンなんで、もう締めるだけ。はい、 でもさっきみたいなの困るな。早めに動いてくれ。そう、はい、いいいい。これあとちょっとデッドインスピンでかなり削って、よし、あとちょっと次のターンでいけるはず。これもう全火力、さあ来い。スピン、よっしゃー、やりましたー。いやこれやっぱだいぶ難易度変わりましたね。いや今のもだいぶきつかったですけど、安定感半端ないな。クニアナ強いわ。うん、よかった。いやこれはだから、しかも他の結構パーティーメンバーもイクネンとかもあのプラチナガチャで落ちるキャラを使ってるので、これはねちょっと皆さんもし参考になればと思いますので、いやヒリヒリした、ロマンシングだった。ちょっとまたもしね、こういう動画を上げてくれとか、こういうチャレンジしてくれみたいのがありましたら、コメント欄に書いていただければ、どしどし採用させていただきますので、よろしくお願いします。またね。